人生が運ゲーの一種なのは間違いないとはいえ、特定のスキルさえ身につければゲームを有利に進めることは不可能ではないのです。こんにちは、本解説チャンネルのサムです。今回は鈴木優さんが書かれた運の方程式という本を解説します。この本はこんなあなたにおすすめです。運を良くして人生で成功をつかみたい、そんな方におすすめの本です。人生の成功に必要なものはと言われたら何を思い浮かべるでしょうか。才能や努力という言葉が浮かんでくる人も少なくないと思います。しかし近年の研究ではこんなことが言われているんです。私たちの成功は大半が能力よりも運で決まる。運で決まるなら頑張っても無駄じゃないか、そう思ってしまうかもしれません。しかし実はこの運に関してもしっかり研究が進んでおり、運はスキルを伸ばすことによってつかみやすくなることが分かってきているんです。本書はその方法について解説されている本です。それでは早速紹介していきます。というわけでこの動画では1、幸運イコール行動×多様プラス察知閉じかける回復である、2、行動、多様を高める方法という順番で解説していきますので、ぜひお楽しみください。1、幸運イコール行動かける多様プラス察知かける回復である。この章では幸運の方程式というテーマについて本書から2つのポイントをピックアップして解説していきます。解説するのは、成功率 1% を 99% に上げるにはイノベーションを起こす人は観察に時間を費やすという2つのポイントです。ではそれぞれ掘り下げていきます。まず一つ目のポイント、成功率 1% を 99% に上げるには。繰り返しですが、本書で示される運の方程式というのは次のようなものです。このような方程式で表せられるというんですね。本書はこの方程式をもとに、それぞれの要素、行動、多様、察知、回復を高めるためにできることを紹介してくれている本になります。では、それぞれの要素について一つずつ説明します。まずはじめの行動は、人生の中で実行した具体的なアクションの量と質を意味します。人生の幸運は試行回数で決まるといったフレーズを耳にしたことがある人は多いでしょう。いい運をつかもうと思ったら、人生におけるチャレンジの回数を増やすしかないという考え方です。おおよその物事の成果は試行数×成功率で決まるので納得できるところだと思います。ただしいくら試行回数が大事だと言っても、むやみにチャレンジを増やしてもあまり意味がないということは想像がつくと思います。例えば年末ジャンボ宝くじで1等が出る確率は2000万分の1ですから、試行回数を増やせばいいと信じて買い続けたところでまず大儲けは期待できません。シンプルな試行回数が人生の成功に結びつきにくい事実はカイザースラウテルン工科大学などの研究でも確認されています。これは世界15カ国から集めた6000人以上のアスリートを対象に行われたメタ分析で、スポーツの世界で成功するには小さな頃から一つの競技に特化すべきかというテーマを調べたものです。トップレベルのアスリートは果たして幼少期から特定のスポーツに取り組んできたのでしょうか。それとも子供の頃は様々なスポーツを試し、その上で一つの種目に絞り込んだのでしょうか。ご存知の通り、幼い頃から特定の種目にコミットし続けたアスリートは少なくありません。2歳からゴルフを始め、8歳でジュニア世界選手権を制覇したタイガー・ウッズ、3歳9ヶ月から卓球のラケットを握り続けた福原愛、4歳からフィギュアスケート1本で技術を磨いた羽生結弦。こうしたトッププレイヤーの存在は、特定の種目で試行回数を重ねたところの重要性を表しているように見えます。ところが分析の結果は違ったんです。実際には、世界レベルのアスリートであるほど、10代のうちに複数のスポーツに時間を使い、一つの種目に狙いを定める時期が遅かったんです。逆に子供の頃から特定の種目に絞った選手は、ジュニアレベルでは成功を収めやすかったものの、成人後にはトップになれない傾向が見られました。幼い頃からの英才教育はどうやら長期的な成功に結びつきにくいようです。トップアスリートであるほど複数の種目を経験していた理由は大きく3つあります。複数の種目を体験することでメンタルが燃え尽きにくくなる。いろいろな種目を試せるおかげで自分の才能を見極めやすくなる。多彩な経験を積むことで複数のスキルが身につくというようなものです。一つのスポーツに打ち込めば練習時間を長く取れるものの、その分だけ気分の切り替えが難しくなります。それと同時に自分の才能が他でも通じるのかどうかは検証できません。さらにはライバルが新たな戦術や攻撃法を編み出してきた際にうまく対応できなくなってしまいます。一方で複数の種目を経験しておけば自分の才能に適した競技を選びやすくなりますし、いろいろなスキルが身につくおかげで予期せぬ変化への対応力も上がり、練習のバリエーションが増えたことによって燃え尽き症候群も防ぐことができます。競技によって違いはありますが、子供時代に様々なスポーツを経験した方が良いのは間違いないでしょう。気づいた方もいるかもしれませんが、ここまで説明してきたのが運の方程式における2つ目の要素である多様です。変化の激しい現代において多彩な体験が役に立つのは当然の話です。
私たちはともすれば一つのことに打ち込む人を持ち上げがちですが、思考回数の作用を十分に生かすには同じことを繰り返すのではなく、チャレンジのバリエーションも増やす必要があるんです。では続いて2つ目のポイント、イノベーションを起こす人は観察に時間を費やす。行動の量を予期せぬ幸運に変えるためには方程式の3つ目の要素である察知が必要となります。これは身の回りで起きる小さな変化に気づく能力のことで、思考回数によって呼び込んだ良い偶然を開花させる働きを持ちます。その大事さについて、ブリガム・ヤング大学のジェフリー・ダイヤーらのこんな研究があります。研究チームは過去に斬新なプロダクトを開発した経営者や発明家たち約3500名にインタビューを行い、全員の仕事ぶりをチェックしました。その結果分かったのは次の事実でした。イノベーションを起こす人ほど観察に時間を費やすということです。優れたイノベーターたちはいずれも身の回りに起きる小さな変化を察知し、それによって前例のない発明を生み出していたんです。例えばイントゥイット社の会長スコット・クックは、妻の日常に細かく意識を向け続け、家計簿を記入する際にはいつも機嫌が悪くなるという事実を察知しました。この気づきをもとに家計簿ソフトを作ったところ、初年度に財務ソフト市場の5割を占める大ヒット商品となりました。より近年のケースとしては、オデオという小さな IT 企業が社内だけで動作する短文のメッセージ交換ツールを作った事例も有名です。このツールは最初は技術者が遊びで作ったものでしたが、やがて会社の上層部は社内における使用率が異様に高いことに気づきます。驚いた上層部はツールを新型の SNS としてリリースすることを思いつき、こうして生まれたのが皆さんご存知の Twitter です。もしオデオ社が社内で変なツールが流行っているとしか思わなかったら、Twitter は世に出なかったかもしれません。たまたま従業員が作ったツールの影響力を察知できたからこそ、斬新な SNS を世に出すことができたんです。データによれば、優れたイノベーターはそうでない人より観察に 1.5 倍の時間をかけていました。斬新な発明を生む人ほど身の回りの偶然に注意深く目を向け、そこで得た発見を幸運に変えられるんです。そして行動、多様、察知という3つの要素を伝えた上で、最後にもう一つ欠かせないのが回復のスキルです。これは文字通り失敗から立ち直る能力のことで、挫折の痛みから速やかに抜け出し、再び新たなチャレンジに挑めるメンタリティを意味します。一つや二つの失敗でめげていたら、幸運の大前提である行動量と多様性を増やすことができません。行動が増えなければ良い偶然が舞い込むこともなく、察知力を生かすチャンスも失われてしまいます。言うまでもなく、人生に失敗はつきものです。死ぬまでに一度も挫折を経験しない人とは、生涯で何もしなかった人だけです。となれば、失敗を前提条件として受け入れ、回復力を養うしかないということがわかると思います。ではここまでで一章の内容をまとめます。この章では幸運イコール行動×多様プラス察知×閉じ×回復であるというテーマについて、成功率 1% を 99% に上げるには、イノベーションを起こす人は観察に時間を費やすという2つのポイントについて解説しました。では続いてに、行動多様を高める方法。この章では行動と多様を高める方法というテーマについて、本書から2つのポイントをピックアップして解説していきます。解説するのは、行動の鍵は好奇心、成功者は薄くて広い人間関係を持つという2つのポイントです。ではそれぞれ掘り下げていきます。まず1つ目のポイント、行動の鍵は好奇心。本書では運の4要素、行動、多様、察知、回復、全ての高め方について書かれています。中でも今回の動画では行動と多様の2つに絞って解説します。まずは行動に関してです。行動に関しては好奇心を身につけることが必要だと本書では説明されています。行動を起こすためには好奇心が必要と言われれば、なんとなく納得できるのではないでしょうか。ただ次に問題になってくるのは、好奇心がないまたは弱い場合はどうするかという話です。実は好奇心とはスキルであり、意図的に身につけることが可能だと著者は言います。好奇心を得るための最大のポイントは次の言葉に集約されます。うまくいくまでうまくいっているふりをせよ。もし何者かに生まれ変わりたいと思うなら、その人物の思考と行動を真似ることで、やがて思い描いた通りの人間になれる。そんな大衆値を端的に表した英語圏では定番のフレーズです。仕事ができる人間になりたければ、パフォーマンスが高い人の働きぶりを真似、スポーツが上手くなりたければ、その競技が得意な人のフォームを真似る。このように目指す人物の思考と行動を模倣してみた経験は誰にでも一度はあるでしょう。何の手がかりもなく自己の改善を図るよりは、明確なロールモデルがいた方が格段に成功に近づきやすいはずです。そしてこのフレーズは好奇心を身につける時にも有効なんです。南メソジスト大学の心理学者、ネイサン・ハドソンらがこのような実験をしています。研究チームは複数の大学に通う大学生を400人以上集め、それぞれに自分の性格で変えたいところを考えてくださいと指示しました。その上で研究チームが事前に作っておいたアクションリストの中から好きなものを選んで、週に1つから4つずつこなすように命じました。
このアクションリストには参加者が行うべき具体的な活動が記されており、個人の要望に沿ったミッションが与えられます。例えば、社交的な性格になりたい人は昔の友人に連絡する、初対面の人に挨拶するなどのミッションを、陽気な性格を目指す人には友人に心配事を相談する、不安になったら深呼吸するなどのミッションを実行せねばなりません。要するに、全ての参加者に対して各自が望む性格をすでに手に入れたかのように振る舞わせたわけです。そして4ヶ月後、参加者に興味深い変化が認められました。ミッションを着実にこなした参加者ほど性格テストの結果が変わり、実際に本人が望んだキャラクターに変わっていたという結果が得られました。この結果について研究チームは、自分が目指す行動を積極的に実行できれば性格特性は変えられるとコメントしています。つまり、人生の探索スキルを身につけるには好奇心を備えた人物のふりをし続ければ OK なんです。この作業を何度も繰り返すことで、少しずつ脳に新たな神経パターンが刷り込まれ、やがて自身の内側に異なるパーソナリティが根付きます。簡単に言えば、好奇心はインストールできるということなんです。私たちの中に好奇心をインストールする際にも、先の実験と同じように特定の行動を繰り返すのがベストです。南メソジスト大学のチームが開発した具体的なアクションリストの一部を紹介します。リストの使い方は簡単で、以下のリストの中から好きなチャレンジを選び、週に1つから4つずつのペースで実践しましょう。最初は何の変化も感じられないかもしれません。しかし、日々のチャレンジを積むうちに、自分の中には確実に好奇心の芽が育ちます。リストはこのようなものです。海外のニュース記事を読む。最新の科学的知見や技術に関するニュース記事を読む。今まで見たことがない新しい映画を見る。今まで見たことがない新しいドラマを1話見る。新しいポッドキャストに登録して最初のエピソードを聞く。人生の目標や価値観について5分間考えてみる。好きなレストランに行き、今まで食べたことがない新しい料理を試す。行ったことがない博物館や美術館を訪れる。自分とは異なる政治信条に関するニュース記事を読む。もしタイムトラベルができたら、どこに行って何をするか5分間考えてみる。以上のようなものです。ぜひこれらのリストの中から試してみて、自分の中の好奇心の芽を育てていってみてください。では続いて2つ目のポイント、成功者は薄くて広い人間関係を持つ。次は対応についてです。先ほど行動の項目で重要だと言った好奇心を向けるべき対象はいくつも存在します。新しい趣味、仕事、新しい住居、アイディア、全てを並べ出したらキリがありませんが、ここで最も重要なのは新しい人なんです。運をつかむために人間関係が欠かせないのは直感的にもわかるでしょう。旧友から思わぬ情報が手に入ったり、飲み会の出会いが新たな仕事に結びついたりと、予期せぬ幸運の大半は他者からもたらされるからです。つまり、運には社会的ネットワークが大切なんです。社会的ネットワークが大事だと聞いて、新しい人との出会いがない、自分には狭い交流しかない、コミュニケーションが下手だなどといった感じで思わず落胆する人もいるかもしれません。人間関係が重要だと言われて、そう簡単に改善できるなら苦労はありませんよね。幅広い付き合いの大事さは分かっていても、つい馴染みの仲間とばかり時間を過ごしてしまうケースは多いでしょう。しかし、気落ちする必要はありません。なぜなら、社会的ネットワークの幅を広げる能力はトレーニングで伸ばせるスキルだからです。具体的には、ここでもうまくいくまでうまくいっているふりをせよの精神が役に立ちます。私たちの脳は同じ行為の繰り返しによって神経パターンを刷新し、生まれ持った性格をある程度までなら変えることができます。社会的ネットワークにおいてもその考え方は同じで、もし現時点で幅広い人間関係がないなら、コミュ力が高い人の行動を真似すればいいんです。内向的な人が完全な社交家に生まれ変わるのはさすがに不可能ですが、社会的ネットワークが広い人の思考と行動をシミュレートし続ければ、脳は確実に変化していきます。それでは、こちらでも本書で紹介されている具体的な社会性アクションリストから一部を紹介します。行動の項目と同じように実際に試してみましょう。寝る前に日中に経験したポジティブなコミュニケーションを振り返り、その中で何が良かったかを考える。自分が喜びを感じる物事を全てリストアップしてみる。よく行くお店のレジの人に挨拶する。キャンパスや家の近くにいる初対面の人に笑顔で手を振ってみる。初対面の人に挨拶をしてみる。イベント紹介サービスに行き、行ってみたいイベントを1つか2つ探してみる。お仕事は何をしていますか?のようなよく聞かれる質問に対して簡単な回答をいくつか事前に考えておく。誰かの SNS の投稿に肯定的なコメントをする。よく行くお店のレジ係にその日の調子を聞いてみる。初対面の人に挨拶し、共通の環境についてコメントする。ぜひこちらの社会性アクションリストから自分が興味あるものから手をつけてみてはいかがでしょうか。ではこのあたりで最後に内容をまとめます。1、幸運イコール、行動×多様プラス察知×回復である。成功率 1% を 99% に上げるには、イノベーションを起こす人は観察に時間を費やす。2、行動多様を高める方法。行動の鍵は好奇心。成功者は薄くて広い人間関係を持つ。というポイントについて解説しました。今回紹介した本、運の方程式についてまだまだ紹介できていない部分が多いです。
おすすめの本ですので、ぜひ読んでみてください。いつも通りリンクは下の概要欄に貼っています。というわけで、今回の知識が何か少しでも、あなたの人生の役に立てれば幸いです。自分に役立つ本を探したい。そんなあなたにぴったりのサービスがあります。え？人気動画配信者が分かりやすくビジネス書を解説。短い時間で理解度アップ。ビジネス図書館東京。ビジネス図書館東京はですね、本要約の動画配信サービスでございます。動画のナレーションを務めるのはチャンネル登録者数55万人の学識サロンや48万人のサムの本解説チャンネルなど実績のある YouTuber たちなんですね。1動画15分、300本以上の動画を学びたい目的別に分けているので、忙しいビジネスマンでも効率よく学べます。ビジネス図書館東京は月額500円から今なら30日間無料でお使いいただけます。ぜひお試しください。